これで、間に合わんかった。間に合わんかった。空中ブランコ。無理。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことでね、あの全てをクリアした後めちゃくちゃひそひそとしていたのだけれども、やっぱなんかあるんやね。やっぱなんかあるんやね。ロケットができた。ピッカピカやね。あ、見て見て、ちなみにキノピオで始めてみた今回。後ろ姿かわいい丸っこ。どこ行くんやろ。めっちゃいい色味やね。超いい色合いやね。なんかまだまだ先は長いって感じかな。なんだ、なんか突き破ってきたけど、え、これ下何、水。新しいワールドがオープンしました。お、ワールド星、星、ワールドスターかな。スター。そして、はい、ワールドスターの1、レインボーパーク。あれかな、マリオカート的なって思ったけど全然違うね。全くもって違う。こっちなんかないんか。え、なに、怖い。なんか衝撃波みたいな気温やけど。あ、なるほど、あれか。真ん中になんかスイッチがあったわ。怖っ、見えてなかった。速攻で取った意味は何かあったのかしらっていうぐらい速攻で。お、あ、待って、怖い怖い。これ落ちるよね、隙間あるよねそれ。え、待って、速攻でゲームオーバー。何、奇数全然なかった感じ。続けますよもちろん。このぐらいの角度で行って行きまして、いよっ、ふう、行った。よし、お、プレッシー、やっほー。あ、なんかここはあれやね、レインボーロードみたいやね。水流れよるけど。水は流れよるけど、レインボーロード的な感じじゃない、なんとなく。ここなんか登れそうじゃない。なんか、なんかないんすかね。もしかしたらこの無敵状態じゃなくって猫状態なら何かあったかもしれない。怖い怖い怖い。これで、間に合わんかった。間に合わんかった。空中ブランコ。無理。ほっ、ふう、怖いよー。おっと、おお、ワンナップきた、ありがとう。あ、待って待って、あ、怖い、危ねえ。あ、次もゴールじゃない、シェイ。今のでめちゃくちゃね、指に力が入ったよ。全然拾えてない。めっちゃ大量のコイン降ってきたやん。あのね、めちゃくちゃさ、もう落ちるのを回避しようと思って力が入りすぎて、なんか指にね、あの、何何、スティックの跡がつく。めちゃくちゃつく。お、ここはワールドスターの2。ふう、なんか回転しよるね。スーパーギャラクシー。どんな感じや。ひ、あー、やめてー。やめてー。一定時間経ったら回転しだす仕組みっすね。おっと、見えてなかった今めっちゃ。普通に見えてなかったー。ちょっと待って、くっ、危ない危ないって。
めっちゃ普通に落ちたわ。超普通に落ちたわ。うっつー。待って。やめるわ。やめるわ、欲張るの。ねえ、やめて。いけー、やぶりー。ジャンプせんといかんのよね。グーゲームオーバー。いきまーす。よし。いくぜ、いくぜ。あんまりあのダッシュをしすぎてもなんか止まれんくなるけん気をつけていこう。こいこいよー。全然そういうね攻撃とか耐えれるんで私全然平気なんで。いくぜ。ひっくり返るなっていうぐらいから行けばいいよね。はっ。おほ。なんか出てきた。びっくりした。めっちゃそのまんまの流れで来たけど。ちょっと焦ったよ。びっくりした。なんだあれ。隠しブロックあった。隠しブロック。あ、ここから行けるって。危なっ。いや、こっちから行くわ。別に私、敵平気やし。あっち側に行ったらあれかな。もしかして、スターがあるとか。そういう。めちゃくちゃ当たりまくりよりやん。ひえー、なんだこれは。ジグザグに行けばいいんかな。あ、怖い。やばい。恐ろしい。待って、あんなところにスターあるやん。取れそうなやつは取りたいよね。とかって調子に乗って行くと危ないかもしれない。あれ何、上なんか上にあるね。え、どういう、あ、なるほどね。ちょっと遠近感覚がちょっとわからんくなりよってよ今。え、そのまま行けばよろしいのか。お、うん、なるほどね。なるほどね。上と下でなんか違うんかな。真下にスターがある。まあいいや、行ってやれ。行ってやれ。え、なんかロゼッタ、ロゼットちょっと待って、名前ロゼッタやったっけ。おるやん。めっちゃ話したいけど話せん。何回か跳ね寄ったら。何も起きん。何も起きん。もしかしてさ、このステージで何かしたら、キャラクターがみたいな、何もないかな。イエーイ、なんか急激に出てきたけど。ねえ、なんか急激に出てきたけど、何何事びっくりー。でも特に何も。お、新しいキャラクターロゼッタが使えるようになりました。やったやん、使えるようになったよ。イエーイ。なるほどね、ここをクリアするだけでいいよね普通に。ほい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ってことで、ロゼッタ解放されたけん、ちょっと次回から使っていこうかな。他にも解放されるキャラクターとかっておるのかな。別になんかシルエットになってるとかでもないけんさ、わからんよね。デイジーとかは